はい、どうも皆さん、こんにちは。本日もあつ森をやっていきたいと思います。さあ、あつ森やっていこうぜ。で、今日なんだけど、なんとなんと、新しい新格が一気に追加されます。で、その内容なんだけど、毎回恒例になってしまいますが、たぬきショッピング、こちらから発注することができますね。で、今回追加される家具としましては、一つ目、連業。僕が連玉と間違えてたやつですね。はい、連業が追加されます。で、あとはプロムなたすき、プロムの壁、プロムの床、こちらの4種類になりますね。連業安いな。センベルなんだ。で、植木の日ということで、これはね、確か韓国の記念日ですよね。主な太陽国、韓国。植木の日ってすごいな。そんなイベントあるの？まあ、イベントというか記念日か。森林を保護するために木を植える日。なるほど。あ、そういうことね。植木の日ってそういうことか。連業はアジアやヨーロッパなどの幅広い地域で植えられており、春を告げる花として知られている。あ、そうなんだ。今初めて知ったわ。皆さんはどうですか？そもそも連業っていう存在を知ってましたか？僕はね、正直知らなかったわ。あつ森勉強になるな。そうなんだ。なるほどね。で、あとはプロム関連のやつかな。で、プロム関連のやつなんだけど、こちらはね、アメリカですね。プロムは高校の学年末に行われるイベントで、豪華なドレスやタキシードで着飾って楽しむフォーマルなダンスパーティー。フィナーレには投票でプロムクイーン、プロムキングを決めたりする。そうなの。プロムクイーン、プロムキング。なるほどね。まあ、これはね、結構ね、アメリカの方ではポピュラーみたいです。割とね、一般的に行われているお祭りみたいな感じみたいなんで。まあ、アメリカとかに住んでる方であれば、まあ、お馴染みかもしれませんね。日本に住んでる人は馴染み深くないかもしれないけど、まあ、アメリカでは結構ね、有名な話みたいです。なので、今日はね、こちらを発注していきましょうか。はい、オーダーすると。あとですね、まだチャンネル登録をお済みでない方が、もしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。ぜひぜひよろしくお願いします。では、こちらね、発注したので、一旦時間変更して翌日にしましょうか。さあ、連業が楽しみだね。ちょっと待ってね。連業はあれだな。もう一つ発注しとこうか。これは結構ね、汎用性高いし、あとはね、家の外に置くこともできるし、家の中に置いてもおしゃれだと思うんで、これはね、割と実用性が高い家具じゃないかなと思ってます。なので、二つ発注しとこうか。はい。まあ、そんな感じ。ということで、一旦時間変更したいと思います。さあ、翌日になりましたね。皆さん、おはようございます。ただいまのウホホ島の時刻は、4月7日、水曜日の午前10時です。めちゃくちゃだな、日付大丈夫か。そして今日は、住民の学生ニートさんのお誕生日でもあります。住民の学生ニート、そっか。そうだな。確か俺のサブキャラの名前、学生ニートで。で、今日が誕生日なのか。おわ、偶然だな。おめでとうございます。ああ、ありがとうございます。はい。僕、学生ニートじゃないんですが、ありがとうございます。では、本日も楽しい一日になりますように。ああ、ありがとう。はい、ということで、本日もやっていきましょうか。で、今日なんだけど、まずはこちらを確認していきたいですね。で、先ほど発注したものが届いているので、こちらをね、今から開封していきたいわけなんだけど、その前に、うわぁ、すごいことなってんだこれ。いらないものが大量にあるから、こちらをしまっていきましょうか。個人的にはね、タスキがめちゃくちゃ気になりますね。多分タスキ追加されたのって今回初めてじゃないか。なので、どんな感じになるのかかなり気になるところなんですが、まずはね、見ていきましょうか。さあ、タスキがめちゃ気になるぜ。あとはまあ、連行もね、気になるよね。よし、こちら閉まっていきましょう。お、なんかみすずちゃんから手紙来てるぞ。しかもプレゼント付きか。いいね。何を送ってくれたのかわからないけど。とりあえずね、こちらも開封していこうか。せっかくだから。忙しそうな社畜さん。お、よくわかってるじゃねえか、みすずちゃん。島暮らしが毎日続くと、バカンス気分も薄れちゃうわね。でも、海辺でのんびりと過ごす、ゆっくりとした時間が、ここにはあるの。あなたにも思い出してもらいたいから、こういうものを送ってみるわね。毎日がバカンス、みすず。毎日がバカンスってそれいいのか。まあ、ちょっとね、何を送ってきてくれたのかわからないけど、とりあえずね、一個一個開封していきましょうか。
で、まずは連行で、あとプロムの壁、そしてプロムなたすき、で次がまたまた連行で、でプロムの床か、でこちらで以上になります。であともう一つあるので、こちら開封していきましょうか。ビーチベッド、え、ビーチベッドってどんなやつだっけ。ああなるほどね。あ、これか。このベッドってさ、正式名称ビーチベッドって言うんだ。今初めて知ったわ。どうでもいい豆知識やな。なるほどね。まあいいや、みすずちゃんありがとう。さあ、そういったところでね、奥の部屋に行きましょうか。で、今回追加された家具をね、いろいろね、確認していければなと思います。まあ、プロムシリーズはね、かなりおしゃれだからな。特にね、これからパーティー会場とかを作りたいと思ってる方、かなりおすすめですね。で、まずはプロムの床を張っていきましょうか。よいしょ。おー、なんかすごいな。なんか本当に誕生日会場って感じがするよね。おー、いいね、いいね。パーティー会場ですよ、パーティー会場。誕生日会場というより。で、次は、あれやな。プロムの壁貼っていこうか。よいしょ。お、なんか派手やな。派手すぎないか。そして、このラグの存在感よ。このラグやばくないか。あまりにもネタすぎだろ。これやべえよな。プリンのラグ。なんかの穴が見えてるけど、これ大丈夫か。大丈夫じゃねえだろうな。少なくとも大丈夫ではない気がするよ。で、あとは、あれか。で、次はプロムなタスキですね。で、このプロムなタスキなんだけど、どうやらリュック扱いになってるみたいですね。リュック扱いになっているので、なるほどね。まあ、こういった形になるっていうことか。で、拡大してみましょう。よいしょと。おー、なるほどね。なんか、駅伝選手みたいやな、タスキといえば。ね。ほらほらほら。いいね、タスキ。え、これさ、何種類ぐらいあるんだっけ？タスキって確かね、複数種類あった気がするんだけど、確か日替わりで色が変わるんでしたっけ？ちょっとね、詳細忘れてしまったんですが、確かね、色がいくつかあった記憶がありますね。はい、ってことで、タスキはこんな感じです。で、あとはね、壁紙なんだけど、細かく見てみましょうか。さあ、模様はね、こんな感じ。まあ、非常にね、可愛らしいんじゃないかなと思います。やっぱりね、ぐるっと見た感じですと、パーティー会場とかにかなり使いやすそうですね。で、もっとね、拡大してみると、そうなんですよ。明かりがこれついてるんですよね。なので、これ電気を消したら、結構綺麗じゃないかな。ちょ、電気消してみましょうか。電気を消すとこんな感じ。おー！結構綺麗じゃないですか？ちょ、皆さん見てくださいよ。おー、いいね。これは部屋作りがはかどりますよ。なるほどね。で、お次は連行ですね。さあ、連行置きましょうか。で、連行なんだけど、こちらになります。この部屋に飾る。植木の日か。植木の日って俺初めて聞いたわ。日本ではありませんよね、植木の日って。多分韓国だけなのかな。まあ由来がね、今回分かったので、良かったと思いますよ。これ連行って言うんだ。この家具に関しては、家の外、特にポストの横とかに置いたら、まあ結構ね、いい雰囲気になるんじゃないかなと思いますね。あとは、玄関前とか、ね。そこに置くのも結構いいんじゃないかなと思いますよ。あとはまあ住民の家の横とかに置くのもいいと思うし、まあ結構ね、こちら使いやすいと思いますよ。まあ植物系の家具はね、結構使いやすいからね、まあその中でもね、ゴールドクレストとも色が若干違うので、住み分けはしっかりとできてるんじゃないかなと思いますね。はい、ということで新家具が今回追加されました。そういったお話になります。皆さんいかがだったでしょうか。まあ個人的にはね、連行はかなり使いやすいと思うから、まあここがね、一つおすすめかなっていうところと、あとはまあ活用方法としましては、プロムな壁とプロムの床に関してはパーティー会場作り。で、タスキに関してはまあ完全なるネタ。まあ駅伝でまあ使ってくださいという。まあそんな感じかな。はい、ということで今日の動画はこの辺りで終わっていきましょうか。まだチャンネル登録お済みでない方がもしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。